2月14日っすね。2月14日っすね。バレンタインデーだけど。あ、そうだよ。バレンタインじゃんね。うん。本命もらったことある？本命はね、ないね。ない。なんかさ、パートナーからはもらうことあるじゃん。当時付き合ってて、そうだね。みたいな、うんうん、彼女からもらうみたいなのあるけど、うん、なんか告白のよく学生であるあなたのことが実は好きですチョコ、もらったことなくて、羨ましいと思って。意外とある人少ないんじゃない？それで言ったら少ないのかな、なんかさ27にもなってさ、まだそれを望んでるんだよね俺は。いつか誰かくれないかなって。まあでもそのパートナーがいないとかだったらさ、まあ憧れるのはわかる。憧れるよ。チョコね。今年はゼロだよ、パートナーいないから。もう恋愛戦争からは僕上がっちゃってるから。そうだよね。くそお前結婚しやがって。本当に。でもね、もらったね本当に。夫婦ともどもエリーには仲良くしていただいて、いやこちらこそとても嬉しい。こちらこそです。めちゃくちゃ会いたがってたよ。いや会いたいよ俺も。だってね、あれだって初対面の日だもんね。そうだね。初対面の日にバーベキューの日でしょ。初対面の日に号泣ってマジドン引きだよね。まあでもさあれが良かったよね、そのそうあれなんていうの、エリーにね、なんだろう、両親顔合わせの時の僕の妻が作った冊子、すごい頑張って作ってたんだけど、冊子をねエリーに見せたんだよね。あれはね本当にね泣いちゃうよ。なんだろう、大号泣とかじゃない、もう、目が滝だった酔っ払ってたのもね、あるんだろうけど、酔っ払ってたのもあるけど、いやでもあれはシラフでも泣くよ、だって奥さんのことはその時初対面だけど、ケイのさ、奥さんっていうのが、もうなんか感慨深いじゃん。まあそうだろうね。俺なんかバーベキューやってる間ずーっと感慨深くて、こいつ結婚したんだなみたいな。なんか奥さんとしての動きをしてたじゃん。なんかお酒用意したりさ。なんかまあ気遣ってくれてたんだろうけど。ああいう時ね、めちゃくちゃなんだろう、こう、ね、気遣いできる子だよね。周りすごい見れる子だからありがたい。なんか人に対しての思いやりを常に強く持ってる子なんだなって思うね。ああいう場でね、なんだろう。これはなんかその旦那側からのさ、男尊女卑じゃないけどみたいな感じになっちゃうけど、ああいう時にすごくなんて言うんだろう、旦那を立ててくれるというか。いやでも大事だよね。なんかさ、場面によってはこっちが奥さんを立てる時もあるし、逆もしかりで、それはなんか男女関係なくパートナーだからね。みたいなね。ね、なんかそれがね、なんか結婚したんだな、いい奥さんもらったんだなみたいな。で、ケイも優しいからさ、やっぱ類友なのかさ、なんかちょこっと似てるよね。タイプは全然違うし、キャラクターは全然違うんだけど、多分根本ですごい大事にしてるところというか、なんか人間性の根本はすごい似てるなっていうのがあってさ、なんかそれも含めてずっと感慨深いなと思ってたら、ところに冊子を、冊子はなんて言ったらいいの？あれは結婚決まってから作ったやつ？結婚式前に作ったやつ？結婚式はまだしてないんだけど、そっか、まだしてない。両親顔合わせ、結婚してから両親顔合わせして、その両親顔合わせの時にみんなに配った。僕の両親と、奥さん側の両親とに配った。いや、あれはね、俺もだからその2人の馴れ初めとか知らないからさ、冊子で知るわけじゃん。こうやって出会ったんだなとか、最初はお互いこういう風に思ってて、こういう風に仲良くなってったんだなとかもさ、一行一行しっかり読んでさ、あれ、もう途中から涙止まんなくなった。すごいずっと熱い顔してたもんね。いやもう泣くもんかと思って、めっちゃ瞬き多くなって見てたけど、泣いちゃうねあれは。うちの母親がドン引きしてたね、一番。ね、ドン引きしてたよね。どうしたのシュエイ君。みたいな。びっくりした。そう。
僕の弟とさ、エリーと、うちの奥さんと、あと共通の友達と、でバーベキューやってたじゃん、その人ら何も持ってないのに、うちの母親だけドン引いてたねそんな泣くいや正直ドン引きだよって言ったって言ってたな。言ってたいやお恥ずかしいところでもいい友達だねっつってお見苦しいところをお見せしましたいやでも楽しかったからね。楽しかった。またバーベキューしたいね。今年もやるでしょ。やりたい、もちろん。去年は7月末とかにやったんだよね。ツアー始まるのがさ、頑張って最短で10月からじゃん。そうだね。一番忙しい時期だよね、配信が。配信が8月までに、目標の売り上げを達成しないとだから。確かにそうだね。僕も8月ぐらいまでに、その目処が立ってないと、やばいね。そうだよ、来月あたりに目標達成しますみたいな感じになってないと、やばいね。最短10月だから、今年中に達成できればっていうね。いや、目標は短く持っとかないと、だらけるから。あとは、日本をさ、上からツアー回る予定じゃん。あ、そうなの？なのよ。どういう予定？俺的には。てかそのツアーの話もまずしといた方がいいよ。あ、そっか。配信でしかしてないもんね。配信で、半年、今年中にっていう目標ではあるんだけど、半年以内に目標の売り上げ達成しましたってなったら、その売り上げはもう最低限自分の生活費は引くけど、あとはその配信をちゃんとこう楽しいものにするためにお金を使いたくて、で本州ツアーというか、全国ツアーみたいなのやりたいなと思ってたんだよね。四国とかは行くかちょっと迷うけどちょっとね、そうだね。でもほぼほぼ全国ツアー回りたいなと思ってて、で真冬に北海道スタートだと楽しくないじゃん、画面いっぱい真っ白になるじゃん。そうだねそれはさ俺がこう吹雪がって言ってるのを寒いって言ってるだけですからね見せるだけになっちゃうからなるべく暖かい時期に北海道からスタートして、1日1件って最初は考えて配信してたけど、さすがにもったいないから、その県を1週間ぐらい、大きい県とか回るところいっぱいあるところは1週間ぐらいそこに滞在して、で次の県に移ってっていうのを全国やりたいなと思ってて、北海道、青森、岩手、秋田、福島みたいな感じで宮城とかバーってこう下がっていくんだけど、最終的に沖縄に寒い時期に落ち着く。めっちゃいいじゃんっていうのをやりたいんだよ。待って、それ2ヶ月で足りる？ 2 ヶ月予定なんだよね、とりあえず。一旦2ヶ月って言ったけど、足りないかもしれない、足りないよね。だから最初は主要都市とかだけでもいいと思うんだよね、僕は。例えば札幌、仙台、札幌、仙台、東京、横浜とか、あとは名古屋、大阪、福岡、あと東京行くかどうかは迷ってる。そもそもね、そのツアー内でってこと？そう。確かに。あってもいいと思うけど1日とかでいいかな。全然そうだと思う。東京はもう立ち寄る程度だよね。東京、横浜、その関東主要圏内は。あとはツアーって言ったけど、その最初のやっぱ売り上げがさ、そのツアー回って配信したとて、新規がそこで獲得し続けらんないと、多分売り上げ保てないから。確かに全国回れるかどうか分かんないじゃん。そうだね。途中断念とかかっこ悪いもんね。旅行配信みたいになるかもしれないよね。でもそれはそれでいいんじゃない？全然いいと思う。でそれが評判良かったら全国回るかみたいに変わるかもしれないし、なんかそういうのを企んではいるよね。いいじゃん。全国ツアーでそれが配信ツアーになるか旅行配信になるか分かんないけど、どっちみち Vlog みたいな形で残るだろうし、YouTube とか音声だけ撮ってポッドキャストとかもできると思うし、YouTube に残すってなったらさ、やっぱお金かけたいよね。
ちゃんとね、そうだね、映像が綺麗なところでさ、うん、許可取りとかもあるし、うん、まあ、なるべくね綺麗なところ回って、うん、企業案件とかもらえたら早い YouTube でまだ早いですまだ早いです一本もアップされてないから現時点で今日の夜アップされるけどまだ早いですいや妄想はねしといた方がやっぱ正しいじゃん、考えるだけただだからね、うんうん、でもそうなったらさマジで夢叶うよな。いやー、もちろん夢はさ、うん、音楽っていう夢なんだけどさ、自由な時間でさ、うん、クリエイティブなことでちゃんとね生きていけたらね、めちゃくちゃ楽しいよね。なんて言うんだろう、やっぱ自由でいたいじゃん、そういう意味でね。うん。そう、ね、まあ自由すぎて苦労したこともあったしね。まあね。うん、ほんでね、昨日じゃない前回のポッドキャスト収録の後の配信で、うん、ちょっと話題に上がった下積みしないがね、あるわけだよ。そうそうなんだ。そう、その話をしようねって配信の中でやってたけど、はいはい。まあホームレスみたいなことをねやってたことがあるから、車のそう車中泊、はいはいはい、言ってたね。もう全部がうまくいかなかった時期だね、本当に。いやでもあるよね。うん。どうやって乗り越えたん、逆にそれは。そうね、精神的には割とずっと無事だったんだけど、はいはい、一番厳しいのはやっぱお金がね、まあ、ねなかったから、うんうん、その状況になったのも、うん、なんかバンドで売れたくて、当時やってたバンドで、でやたらいいエンジニアにお願いしたりとか、レコーディングとか、あとはロゴも自分で書けるっちゃ書けるんだけど、外部に発注したりとかもしてたから、はいはい、まあ出費がえぐくて、まあそうだよね、全部ね、その外注じゃないけど、そうなってくるとまあかかってくる。そうで、活動費が自分の収入を超えてたんだよね。やばすぎるね。そうだからもう借金しながらだったんだよ。まあ、生活費とかを差し引いたら超えてるっていう感じで、まあ、赤字でずっと生活できてなかったから、まあ、借金その時にもう何百万とか作ってて、で忙しいから、まあ、時間もなくて、で当時俺ももうクズ男だったから、まあいろいろね、当時付き合ってたパートナーにすごい嫌な思いをたくさんさして、はいはい、で一番お金ない時期に別れるってなって、当時の彼女が出てっちゃって、家賃払えないな、どうしようっつってとりあえず解約するじゃん、急いで、解約して家なしになったんだけど、頼れる人が別にいなかったから、車中泊で、まあ借金もしてるからどうせ審査通んなかったしね、家契約しようとしてね。車中泊がそこでスタートしたんだけど、それがね、真夏だったのよ。8月だったんだよ、あれが。その時さ、その時の車、あれじゃん、なんだっけ、箱っぽいやつでしょ。そう、エスティマン乗ってた。で、その時のお金ない理由がバンドだったんだけど、バンドもうまくいってなくて、メンバーと結構揉めてというか、リーダーがいたんだけど、リーダーと俺の2人だったのね、正規メンバーは。あとはサポートメンバーだったんだけど、そうなんだ。そうで、まあ俺もね、やっぱなんだ、本気ではあったけど、やっぱ何も分かってなかったから、音楽のこと、今でも分かってないんだけど、まあそのリーダーは経験もあったし、なんかこうしたいああしたいっていう理想がすごいはっきりしてて、まあそこでぶつかっちゃったんだよね。なんかお前とやってても楽しくないみたいな感じになっちゃって、で、まあ抜けるって言って脱退するわ俺って言われて、正規メンバー俺一人で、サポートメンバーもなんかちょっとモチベーションめちゃめちゃ下がってたから、まあもう一人メンバー入れてやるのもなーみたいな感じで、じゃあ無期限活動休止にしようってなって、まあ実質解散だよねってなって、バンドも終わってたから、まあバンドの車はあったけど、活動もしてなくて、で車中泊生活がスタートし、お金がない、やばいね、どうしようって、切羽詰まってる。車を止める場所
もうないし路中はさすがにまずいからって言って、なんかね池袋のもうちょっと奥の方に1日500円の駐車場があったの、コインパーキングが。安くね。あの辺でなかなかないじゃん。めちゃくちゃ安いじゃん。でもタイムズかなだったんだけど、車1台しか止められない駐車場だったの。珍しいね。謎の駐車場があって、そこに500円で毎日止めてたんだけど、でも毎日500円でもさ、1ヶ月でしたらまあまあな金額になるじゃん。そうだね。家賃よりは安いけど1万5,000円とかになるのか。そうだからまあそれは確保しないといけない。食費がないなっつって、まあご飯買うのもなみたいな、まあ、一応生きていけばいいかみたいなので、コンビニ弁当買って1週間かけて消費っていうのも始めたんだけど、なんでそれをねやろうかと思ったかっていうと、地元の友達のお兄ちゃんが旅人だったのよ。よく旅に行ってたのね。で一番きつい時そういう生活したことあるよっていうのを前から話で聞いてて、でそのホームレス始まった時その話を思い出して、あ、じゃあコンビニ弁当1週間かけて食えば別に死なないんだっていうのを思い出して究極だな。俺もやろうっつって、コンビニ弁当買って毎日1おかずずつで食べてっていうのをやってたんだけど、油物が一番やっぱ持つじゃん。そうだね。腹持ち的に、まあその漬物とかも持つかもしれないけど、でも灼熱だったから夏だからね、車の中で、冷蔵庫もないし、だったら多分一番常温で腐んないのだったら油物かなみたいな。で唐揚げを一番最後に残してたんで、なるほどね。それでつながってくるのか。そうで、まあ、6日目とか7日目だと、まあ、これもね、カビ生えてくるっていうのはその友達のお兄ちゃんからお話聞いてたんだけど、もう聞いてた通りだったね。カビが生えてて、でもなるべく夜に食べるようにしてたのね。見えないから。なるほどね。気持ち的な話ね。そう見えちゃうと食べる気自分のメンタル的な。そう夜に日が沈んだら、クーラーもエンジン止めてクーラーも切って、ドア開けて、暑い言いながらこうやってパカパカしながら緑色になった唐揚げを食べてたんだよね。やば。でも意外と病気にならなかったし、でもそれがあったから、なんかぶっちゃけどうなっても生きていけるなみたいな謎のなんかメンタルは身についてしまったんだよね。まあでも確かにね、それを考えたら今すっごい幸せだもんね。めちゃくちゃ幸せだよ。だからその幸せを簡単に手放しちゃったんだけどね、その会社辞めて。こんだけ確かに結構いい部屋じゃんここ。めちゃくちゃ綺麗だしね。まあ地方っていうのもあるけど、まあそんな安くはない家賃だし、一人暮らしにしてはちょっと高い家賃、でこういうとこ住めて、まあ幸せなんだけど、でもねやっぱそのホームレスやってまで、その機材を手放したくなかった当時と気持ちはやっぱ変わってなくて、そうなんだ。音楽はどうしても続けたいみたいな、で会社を辞めるわけもことでね。そりゃね緑色になったら唐揚げを食うことにはなるよね。そんだけ手放したくない気持ちが頑固な気持ちがあったらっていうことがあったんで。なるほどね。でこの第2話のポッドキャストのタイトルはそれになるわけだよね。なんだっけ？緑の唐揚げは腐っている。これもリスナーにタイトル決めてもらったから、そのライブ配信の方でね、2話のタイトルを募集して、緑の唐揚げは腐ってるに決めます。僕その時何の話か知らなくて。そうだっけ？途中から入ってたんだっけ？そうだからそのタイトル決めみたいな話は僕からしたけど、その緑の唐揚げは腐ってるっていうワードが出た時に何の話か知らなくて、ただ面白いワードなだけだと思ってたの。そんな深い話だったんだね。緑色の青っぽいのかな、緑青っぽい。あんま想像させるとあれだから緑で食事中の人もねいるかもしれないから。そうだね。まあでもタイトルで避けてもらえるでしょ。確かにね。そういうことがありました。食事中の方はね、あれかもしれないけど、まあそれは前置きで言うべきだった、そうね、注意喚起遅えわっつって喋り終わってから注意喚起する。そんな感じだよね。そっか。だから
そのツアー回るぜってなっても、途中でそういう生活をまた送ることになるかもしれないし、でも今回は人を巻き込んでるから、絶対に失敗はできないっていう、なんか焦りじゃないけど緊張感はやっぱめちゃくちゃあるよね。自分一人の人生じゃないから、でも人生かけてくれるってケイも言ったじゃん、って言ってくれたからには、絶対ちゃんと収入は確保したいし、だしあんまり大きな声で言うあれじゃないけど、YouTube とかポッドキャストもねちゃんと収益化まで持っていきたいしね。そうね。これはなんだろう、お金が欲しいとかではなくて、一つの目標として収益化まで持っていきたいよねっていう話。まずは、あとはそれを基盤に生活を成り立たせたいっていうのもある。そうだね。だからしばらくはさ、生活するためにお金をどっか別のところで作ってこないといけなかったりするから、それがなくなったらね、もっと楽しいしできることも増えるんだけど、お金の余裕ってメンタルの余裕に結構直結してくるからね。そうねって言うよね。だって緑の唐揚げ食べてる時さ、だいぶメンタル無事って言ってたもんな。でもメンタルはね無事だったんだよね。それすごいよね。より自分のことを好きになれる時期だったね。なんかすごくないそれ。どういうそこまで切羽詰まってると、なんかやっぱ自分が一番大事なものが明確になるじゃん。最後まで手放さないものって何なんだろうなみたいな。深いね。俺は音楽だったんだよね、家じゃなくて。家を手放さないように音楽手放してバイトしてでも、バイト増やしてとか、いくらでもできたと思うんだけど、でも音楽だったね、手放さなかったのは。だからなんかそれが自分のことを好きになる大きな原因にはなってた、要因というか。そこまで逆にそこまで音楽が好きになったきっかけというか理由ってある？きっかけはね、何個かあるんだよ。一番最初のきっかけは高校見学会で、中学校3年間やりたいこと別になかったから、ずっと勉強サボってたのね。あと小学校の時謎に勉強はできたのよ。あるよね、そういうの。分かる。小学校の時は勉強しなくても授業聞いてるだけで、もうほぼ満点に近い点数を全教科で取れてたから、別に俺勉強しなくていいやみたいな気持ちで中学校は過ごしてて、そのせいでね、見事受験シーズンに入り始めた時期は、5教科全部の合計点数が90点とかっていうくらいの学力まで下がってたんだけど、で、90点かみたいな、入れる高校ないなみたいな、いやでも別に通信でもいいやって俺は勝手に思ってて、絶対親は嫌だったはずだよ、けど俺は勝手にそう思ってて、けど見学会は行っとかなきゃなみたいな。でとりあえず近くの公立行ったら、県代表のブラスバンド部があったんだよね。ジャズバンドかな、エレキギターとかもベースとかもいたし、ジャズバンド部があって、そのバンドを見た時にもう衝撃だったんだよね。めちゃくちゃうまくて、何より楽しそうで、やっぱね、本人たちがだってもう見学来てる生徒たち、中学校の生徒たちプラス高校の生徒たちが体育館にずらーってもうギッチギチに埋まってる状態で、なんかこう何の緊張もなくただ楽しい演奏をやってたの。それを見た瞬間が、なんか本当にこの世界に俺とそのバンドしかいない感覚になって、周りの話し声とか一切聞こえなくなって、もう真っ白の世界みたいな。でなんかもうなんていうの、本当にそういう感じだったね。で、音楽関係の仕事に就きたい、その時に思って、別に演者じゃなくても何でもいいから、音楽に携わりたいってそこにすごい思ったんでね。なるほどね。で高校入って吹奏楽探したら、吹奏楽めちゃくちゃ下手でなんかもう素人でも分かるぐらい音ずっとひっくり返ってるし、リズムはすごいもたってるしで、誰が聴いても分かるぐらい下手くそだったのね。でもここに入る、でもここしかないしなみたいな、軽音とかなかったから、ここに入るかって悩んでたら、その高校で出会ったやつが、
バンド誘ってくれて、うん、なんか最初カラオケ行こうってなったの。カラオケ行ったら歌うまいねみたいな、ボーカルやってよみたいになって、その違う高校のメンバーとバンドを組むことになって、うんうん、でエレキ交わされて僕たちの世代ね、うん、結構なんだろう、僕も知ってるバンドがまあ高校生の時のバンドが 2,3 個ぐらいあって、うん、みんな結構仲良かったよね。そうね、うん、うん、そうなんだよ。僕の高校のバンドも多分仲いい人いたと思うし。あ、そうそうそう、いたいたいた、ね、うんうん、名前出していいのかな。まあ別によくないんじゃない？ダメなのかな、うん、あんまよくないと思う。もう高校の時のね、うん、なんか御三家って言われてたよね。多分そうな感じだったと思う。俺のバンドとその K の高校のバンドともう一個バンドがあって、うんうんうん、当時なんか御三家とかってその言われて、うん、すごい図に乗ってた時期なんだけど、でもみんな結構熱かったよね。熱かったね、あの時の。めちゃくちゃ、うんうん、多分当時がこの地元で一番高校生学生バンドが一番盛り上がってた時期なんだよ。そうだよね。すごい恵まれてたんだけど、その3バンドはね、ジャンルもちょうどよく別々で、うんうん、俺らがゴリゴリロックで、うん、K の高校のバンドがなんかこう何系っていうんだろう、まあ中性的な可愛らしいポップなバンドをやってて、ね、うん、もう一個のバンドは洋楽っぽいちょっとかっこよげさげなおしゃれロックバンドみたいな感じで、まあ、それもバランスが取れてて、うんうん、多分ちょうどよかったんだろうね。まあ、3組ともさ結構ライブハウスとかでゴリゴリやってたイメージだから、うん、集客は俺らが一番少なかった。あ、そうなんだ。そう、まあ、友達少ないやつが集まっちゃってたから、うん、ああなるほどね。でその洋楽チックなバンドやってるやつらは、うん、もう人間としてね、なんかもういいやつだったそうなんだ。いわゆる陽キャ、はいはいはい、でもウェーっていう嫌な陽キャじゃなくて、うん、優しい本物の陽キャね、素敵な人間が集まってたねそいつらがめちゃくちゃ客を呼んでて、はいはい、で K の高校のバンドは、うん、まあでもみんな魅力的な優しい人たちだったから、うん、まあまあお客さん呼んでて、うん、友達多くて、俺らはね呼んでなかったね全然。まあ当時のギターのやつが、うん、陽キャじゃないけど、まあ、ぶっ飛んでて、はいはい、面白いからって言って周りに人が集まるタイプの人だった、ね、ああいいね。でそいつがクラスの連中を呼んで、うんうん、お客さんとかにはなってたけど、企画打つとか大きいイベントの時は、だけど普段はほんと 5,6 人とかしか呼んでなくて、はいはい、ブッキングというかでオープニングアクトで出してもらうとか、うんうん、ほんと 5,6 人限界だった。それがっていう感じだったんだけど、うん、その3バンドでライブした時は、あれ何人だろう、トータル200人ぐらいだったのかな。めっちゃ来てるね。うん、200人いかないぐらいかな。高校生バンド3組で200人呼べるってえぐくない？うん、多分そんぐらいだったけど、200人入る箱あった？あった。ライトハウス。ああ、はいはい。あそこ結構ね、今もさ、有名なバンドさんとかが結構使ってたりするもん、ね。なんか大きいバンドが全国ツアー回ろうっつって茨城ってなったら、だいたいライブハウスで選ばれるのはライトハウスになる。そうだよね。それより大きくなるともっと大きいコンサート会場とかになるんだけど、ライブハウスではやっぱ音もいいし、うんうん、なんかまあ有名なバンドいっぱい来てて、うん、名前も売れてるしみたいな感じで選ばれる。そこで企画打たせてもらった時に、すごかったね。めっちゃ来たね。俺らは20人ぐらいしか呼んでない。30人ぐらいか。まあ、残り2バンドが頑張ってた。高校生ぐらいの時にやってるバンドがさ、やっぱ一番楽しいというかさ、うん、楽しいだけの。うん。そうね。だよね。めちゃくちゃ。でもあの時の気持ち忘れたくないなってめっちゃ思う。うん。ね。いや話めっちゃそれたけどさ、何の話でこれ始まったかって。きっかけは何だったの？そうだね、確かに当時を思い出してすんごい楽しくなっちゃったけど、ね、そのバンドを始めて、じゃあ始めるちょこっと前かな、に、地元の、当時はデビューしてなかったけど、後々メジャーデビューすることになるバンドが、楽器屋さんで無料ライブやってたんだよね、バンドのライブを初めて、その時人生で初めて見たんだよ、
その時もねまた感銘を受けちゃって、はいはい、まあその音楽スタジオでのライブだから、うん、音は悪いし、うん何を歌ってんのか分かんないし、うん、で爆音で聞くことを慣れてなかったから余計にね全然分かんなかったね、けどなんか熱いっていうのだけはうん、汗だらったらになりながら、うん、なんかすごい熱いことを語って、うん、でその後に熱い曲をやるのよ。もう熱いとしか言えないんだけどうん、ロックっぽいのかな、あれミクスチャーっていうのかな、ちょっとごめんわかんないかも。なんかね、うん、まあ結構みんな聴きやすいジャンルのうん、バンドではあったんだけど、うん、その歌詞がねまっすぐで、うん、なんかねもう胸打たれちゃって、うん、で俺は音楽業界で生きていくとかじゃなくて、うん、演者としてやりたいみたいな、クリエイターをやりたい、そこでなんかすごい変えられた感じがする。表に出たいってなったんだ。絶対に俺はステージに立ちたい、あ自分が作った曲を売りたいって気持ちに変わって、そこからバンド生活がスタートして、うん、でさっきの3バンドの話になってみたいな感じでね、っていうだいぶね、うん、そのごめんなんでもないです。いやそのバンドをやってた時に、うん、大きいバンドが解散ツアーで全国回ってて、うんうんうん、そのバンドが次のバンドやりたいからここから探してるっていうので、うん、俺に声かけてくれて、でメンバーにもちょっと謝って、はいはい、申し訳ないんだけど俺勝負したいから、このバンド抜けさせてほしいっつって抜けて、うん、東京でなんかそっからね借金が増えてってねなるほどね、ガツガツ活動してって、うんうんうん、どんどん借金して感じだったね。で緑の唐揚げを食べて、うんうん、でしばらくまあ音楽やめてて、うんうんうん、で3年前ぐらいに地元帰ってきて、でしばらくしてパソコンで曲を作り始めて、うんまあ、自分で曲をパソコン上でデータとして作るようになったのは2年前が初めてで。あ、でも2年もやってるんだ。うん、2年ぐらいになるね。もう感じ。そっか。じゃあちょうどごめんあくびでした、うん、いいね。そっか。じゃあちょうどなんだろう、その活動を始めて1年ぐらい経ってからまた知り合ったのか。そうだね。うん。でも活動を始めてっていうか、うん、会社やりながらだから本当に趣味程度にしかできてなくて、動画も全然投稿してないし、うんうん、曲も全然完成してないし、うんうん、ただ配信リリースしてる曲は時間かけて、うんうん、2年間で4曲だよ。いやリリースしたのめちゃくちゃ凝ってるよね。なのかな、わかんないけど、多分そのエリーなりのこだわりとかもあるのかもしれない。あるね、もちろん。それがね時間かかりすぎだな。半年に1曲ってことでしょ。そう果てしないね。果てしないよねあまりにもリリースのペースが遅すぎるから、うん、今後ね、うん、もっとペース上げてやっていきたい。そうだね、うん、なんか前回に引き続きだけどさ、うん、僕エリーのウェブサイトを運営させてもらってるじゃないですか、うん、僕も早く更新したいんですよウェブサイトを。そうですよね。なので、はい、作曲してくださいってすごく思っていて、はい、はい、すいません頑張りますなんかやっぱりねウェブサイトに動きをつけたいというか。そうだよね、うん、せっかく作ったからにはね。そうそう、うん、あで、うん、ライブ配信のことも入れてもらって。そうだね。で、うんうん、曲リリースしたら歌詞と、うん、それをサイト上で聴けるようにしてもらって。そうだね。 MV も撮って、うん、あとアーティスト写真が俺欲しくてさ。ああそうだね。そう髪長かった時期の、うん、ちゃんとしたカメラで撮った写真はあるんだけど、うん、もう配信でね詐欺ですかめっちゃ言われるんだよねコメントで詐欺ですよね違いますよね別人ですよね。めちゃくちゃいじられてるもんね、うん、ロン毛だと思って入ってきたらさおにぎり頭が出てるからさそれはね詐欺ですかって言われちゃうよね。なんか単発で、まあ、なんだろうな、ロン毛のエリーがねちょっと神々しすぎんのよ彫刻ですかみたいな神々しさがあるからなるほどね、うん、そうそうそうもう切っちゃったからね、うん、だからこの髪型で、うん、アーシャを誰か撮ってくれないかなと思ってて、うん、それはちゃんと
いろんなアーティスト撮ってる人にやってもらいたいなと思って、そうだね。それを撮ったらサイトにも載っけてほしいね。撮る。撮ってくれるの？撮るじゃない。載せる。間違えた。そうね、僕は写真の才能がないで有名なんで。でもね、サイトのレイアウトを決めてる時もね、やっぱり自分でも言ってたけど思ったよ。マジでね、色彩だったりとか、苦手なんだろうね。写真とかの感覚が僕はないんだよね。でも俺も苦手だよ。やっぱ視覚情報はやっぱ苦手な人はね、もう分かんないよね。ファッションセンスとかもさ、そうだね、直結するよね。で今の服も合ってるかどうか分かんないもん。僕も分かんないわ。でも東京でそのお世話になり始めたお友達ミュージシャンには、エリダサいね。俺的にはね、結構気合を入れておしゃれして行って、その撮影のお手伝いみたいなの言ったんだけど、それで出んの？着替えてもらうかもなー。散々だね。そうですよね。そこもねちゃんと勉強しないといけないなと思うんだけど、やっぱ難しいよね。なんかそれこそ本当センスだと思うんだよね。そうだね。もともとセンスある人しか作れないような気がする。洋服もそのサイトのレイアウトとかも ね難しいよね。でもなんか勉強すればさ、ある程度はできるようになる気はするから、勉強はしてるけどさ、センスにはかなわんよね。かなわんよね。最初からできる人いるからね。中学生高校生とかでも携帯でパパーって作った動画がさ、なんかおしゃれだったりするじゃん。どうやってんのあれね。そのセンス欲しいよね。そういうスキルアップもしつつ、今後もね活動していければなと思います。はい、今日はありがとうございます。終わっちゃうの？だってずっとダラダラ喋っちゃうよね、俺らね。楽しくて。でもなんかさ、なんて言うんだろう、求められてるかはわからないけど、需要はあると思っていて、その幼なじみ2人が話してるところに混ざってるような感覚になってほしいのよ。そうまさにそうでさね、幼なじみ2人が何気なく会話してるところに、もう一人自分がいるみたいな感覚に聞いてる人にはなってほしい。わかる。なんか俺配信始めてさ、配信の枠ってみんな距離近いのね。やっぱ電話してるようなもんだから、リアルタイムで会話できるから、すごいなんか距離感近くて、それが本当ここの空気感に近づいてる感じがして、俺はすごい好きなのね。けど今まで知り合った人って、TikTok とかインスタでしか見てないじゃん。で俺もカッコつけた投稿しかしないからさ、曲作りましたとか、アーシャー作りましたとか、撮影しました。だからなんかあんま距離がね近くないのよ。どうしてもなんだろう、リアルタイムじゃないから画面の向こうの人になっちゃうんだよね。そうでもさ、本人これだからさこのキャラクターだからさなんか別にそんななんだろう、まだ絶対そこまでなってないけど、いわゆる芸能人とか、いわゆるインフルエンサーみたいな距離感はちょっと嫌なのね。もっとこう内側に入ってほしいんだよね、みんな。だからこれは確かにそういう意味ではすごい需要はあると信じたいね。あると思うんだよね。いい意味でさ、壁を作ってほしくないよね。そうだってインスタフォローしてくれた人なんて今ほとんどファンとかじゃなくて知り合いだからさ、仲良くなってフォローにつながったのに、今全然関わりない人たちがいるから、戻ってきてほしいこの距離感に。そうだね。でもそれもね楽しみだね。そうだね。どんぐらいの人が見てくれるかわかんないけど、とりあえずはずっとこのダラダラトークで寄り道ラジオで、話題もねいろいろ寄り道しながらだから、何もやることない時に聞き流してくれたらいいよね。集中して聞かなくていいからさ。作業用 BGM とかでいいんだよな。全然そういうのでやってほしいよね。そうしてくれたらすげえ嬉しい。いつの間にかじゃああれ聞こうみたいな感じで生活にちょっとずつ根付いてくれるとすごく嬉しいなっていう感じはするよね。生活の一部に取り入れてほしいよね。俺が作った曲もそうだし、YouTube とかポッドキャストとか配信とかを
かその一部に取り込んでほしい、ね、そうね。なんかだからエリーの曲がさかなり落ち着いた感じじゃん、うん、今作ってるのって、うん、なんかそういう雰囲気にこのポッドキャストも寄せていきたいというか、そうだね、いつでも聴ける、うん、聴いたら落ち着く、うんうん、なんなら寝落ちできるぐらいの感じにしたい。で今この BGM 流れてるやつは俺が作ったやつだから、そうだね、まあ、こういう雰囲気の曲をいっぱい作りたいなみたいな思うよね、ね、曲紹介とかそのうちはするようにしたいね、端末つないで見てください、エリーシューで。やりたいわ曲挟みたいよね、もうそれをエンディングにしちゃうみたいな感じだね、ありだね、じゃあ今回は遊びでそれやってみる？いいよ。じゃあ曲のということで、もう流れちゃったこれ後でこっち側で流すから、エリーシューのねこの曲で締めよう。もう終わりでいいかな？いいんじゃない？もうだいぶ話したもんね、だってもともと15分20分ずつのポッドキャストにしようねそう初回40分だったじゃん本当にさ喋りすぎだよね、はい、ということでタイトル決まってんの？もう曲の名前？そうこれ1曲も決まってない。配信中に作った曲はね1曲も曲名決まってない。でもそれ流すんでしょ？聞いてください。エリーシューで無名無題ノンタイトルそう、ハッシュタグノンタイトルにしてくれ、全部の曲流しちゃっていい？なんかあれだよね、もしさポッドキャストとか YouTube を聞いてくれてる人がいて、この曲こういうタイトルがいいかもみたいなのあったらさ、ちょっと欲しいよね、ね、わかるリスナーさんたちの感覚で、なんかやってる人いるもんね、こういうタイトルがいいかもみたいなのあったら、ぜひね、言っていただいて、投稿とか配信でも募集しようかなと。いいじゃん。コメントで残った方がいいから配信より投稿の方がいいのかな。そうだね。ポッドキャストも YouTube もねコメント入れられるから。それを踏まえて。じゃあこれ早速エンディングでやってみようか。じゃあ題名もね、募集します。よろしくお願いします。エリーシューで無題です。時代は寂しく、未来はまだ暗く、痛みは鋭かった気がしたんだ。期待は崩れる、後ろまたさが僕を呼んで声を上げる。それでも生きてかなきゃ、何のために答えは誰かが唱えるけど、言い出さなきゃ胸が騒ぐ、開くページに答え探す。例えば口に出す正義もある、それでも内に秘める正義もある。僕らは交わりはしないなら振り切れもしないよな。擦り切れてしまったな。